5分でわかる、市議山上の戦い。1、1573年、大和の国の大名松永久秀は織田信長に降伏しました。その際信長は松永氏が治める城と領地の多くを没収しました。また信長は、伴直政を大和守護に任命しました。その後大和の国は直政と、以前から信長と親交があった筒井順慶の2人で支配体制を固めていきました。一方松永氏の支配地域は大和の国のごく一部となりました。1576年4月、大阪本願寺との戦いに直政と久秀は参加しますが、直政が討ち死にしてしまいます。大和守護がいなくなったため、信長は新たな大和守護を急いで決める必要がありました。久秀が再び大きな権力を握れるチャンスが到来したのです。